よう。はいどうも、今日はねちょっとトラックの関係の部品をね、ちょっと部品組みをする分があるんでちょっといろいろと部品組みをしていきたいと思います。ちょっと作り方が違うということでいろいろとねまあ先に組んでから塗装するものと組んでから塗装してから取り付けるものっていうものがまあいろいろあるんですけれどもそこをねちょっと部品組みをしていきたいと思います。でまあもうすでにね何本か分けて塗装に入ったもんもあるんですがちょっと ここは組んどいた方がいいなというものはちょっと先にやっとこうかなと思います。その場で組んでそのまとめて塗装するものはもうそれでいいんですが分けてやらなきゃいけないものがあってその辺については部品組と、塗装が必要なものは塗装あとでつける分には塗装っていう形で、カメラぶったたいてしまいました。申し訳ない。っていう形でやっていきますが、まずマフラーのエキゾーストですね。この辺をちょっとやっていかないと、この辺は後からつけるから、17ではあったのね。HD の17。なんせね、もうとにかくね、部品点数が多すぎてね、もう。部品点数が多すぎる。もうね、最初の開封レビューの時にも見てもらったと思うんですけど、なんせランナーの数の多さにね、ちょっと、がっくりと言ったらおかしいけど、ね、びっくりしたっていうかねいうのがあってそれがあるからもうこれはもうなんかもうここも切らないからですね。こんな感じでちょっとねちょっとずつでもね進めていかんとねキャビンのね、塗装は、もう、終わりましたんでね、今、乾燥期間。一応、今回、研ぎ出しもなし、で、セミグロスの仕上げに、クリア仕上げにしてあるっていうことと、あれがないというのはね、あるんですが、研ぎ出しはないというのはあるんですが、キャビンなんてね、もう一部の一部なんですよね。だからそんなキャビン主体でいつもだったらねボディ主体でやるっていうのが多いんですが今回はもうそれはそんなことはないんでもう組み立て組んで塗って組んで塗ってっていうのがもう主体になってくるんでもうそこをね頑張ってやっていかないといけないなと思い持ってね、やってるんですけど。で、こいつが、横4だな。すべて、シルバー、8番、エッジの8という風になってるんで、やるんです組むんですがまあこれ多分ほとんど一部になると思いますね。ある程度ここまでっていう区切りを決めて
あのやろうかなと思ってるんで、その都度その都度区切りを決めてね、ここまで塗装と、部品組みをやって、部品切り出し組み立てをやってっていう感じで行くんで、もうここまで来たらこっから先はあとねっていう感じで、で今が要はトレーラーヘッドっていう前の部分ですね、トレーラーを引っ張る前の部分の、塗装になるわけ、組み立てになるわけですが、これがこういう風についてくるわけなんですが、こういう風につくんだね、こういう風につくんだよね。ただここをやっぱりあれしときたいんで、ちょっとむちゅっとさせましょう。むちゅっとさせて、一番ちゃんとするんだったらあれをするんですが、まあもうめんどくさいんでね、これこうつけてね、でこいつを塗って、いやね、この前多分いずれは全然関係ない話になってきますけどね、いずれは動画になると思いますけども、この前ね、あれに行ったわけですよ、いわゆるモーターサイクルショー的なものに、ね、行ってきたわけですよ、バイクのね。でまあちょっとねまあモーターサイクルショーつっても、海外のインポートモーターサイクルショーなんで、日本のいわゆるヤマハ、スズキ、川崎、ホンダっていうところはいないんですね。全部外国のメーカーさんのバイクばっかりをその一堂に集めた会っていうのが、まあね、一番大きいそういう系統のあれっていうのは毎年ね、まあここ1、2年ちょっとこの例のコロナの影響で中止になってたんですけども、モーターサイクルショーっていうのはね、どこ海外、国内海外問わずにどこのメーカーでいっぱい出てきてインテックスでやってるんですが、ここ数年中止になって、2020年からちょっとモーターサイクルショーっていうのは全部中止になってて、なもんかな。で久々にね、この前そのモーターサイクルショーって、そのインポートモーターサイクルっていうインポートモーターサイクルショー、海外向けのその海外メーカーのモーターサイクルショーっていうのがね、あったんですね。で久々に行きましてね、まあ正直お目当てはハーレー・ダビッドソンだったんですが、まあお目当てのあれがなくてね、あれずれてるけど、まあいいか。お目当てのねバイクっていうのはね、まあ中古車ではあったんですけどもね、まあまあ中古車の値段がちょっとまあ価格高騰してるっていう影響もあって、まあ買えるか、そこでまあはい良かったっていう風なこともできるわけもなくですね、まあ見ただけなんですけどね、まあお店のメーカーの人とも話もしてね、メーカーって言ってもショップなんですけどね、
その職の方と話させてもらって、まあそういうのをやってたんですけど、これはあれかな、もうちょっとならんかったな、削ったのが間違ったな、要は試乗ができるんですよね。そのメーカー各社から出てるバイクもね、ちょっとこれがね、入場もともとその屋外イベントなもんで、まあ入場無料ですわ。入場は当然無料ですわ。で、挙句のしかもそこに輪をかけて500円で試乗し放題、500円で登録したら何台でも試乗できますよって並んでね、こうね、並べば試乗できるっていう。あ、これちょっとあれですね、ここはちょっとこいつを使いましょう、イージーサンディング使いましょう。ちょっと水をちょっと埋めたいんで、ここはそのモーターサイクルショーに行ってきたわけですよ。で、前々から言ってたじゃないですか、私ハーレー乗りたいって言って、ハーレー乗りたいけど価格が高騰して異常な状態になってるって言っていて、でそれでね、ハーレーを見に行ったわけですよ。ハーレーも当然出てますから、ハーレー見に行ったわけなんですけど、ハーレーは乗りたいのがなかって、見たい、発表されたバイクもあった、発表されてる今新しいスポーツスターも出てるわけですよ。それがまだ展示はされてなかったもんで、それを見ることはできなかったわけですが、それがもしあったら見たいなと思ったんですけど、ちょっと展示されてなかったんで見てなかったんですけども、ちょっとちょっとつけすぎたかな、ちょっとつけすぎたかもしれない。こんなことしちゃダメですよ、よい子は真似しないでくださいねって感じのことをしてますけど、今ちょっとつけすぎたから、よいしょ、こんな感じでちょっとこれね、効果促進剤、効果促進剤、これで後で削ります。これはこれで以上です。で、そのハーレーダビッドソンがいいのがなかったね。で結局ハーレーダビッドソンの試乗はしなかったんですけども、もう一つハーレーダビッドソンと並んで気になってるっていうのが、皆さんご存知かどうかわかんないですけど、インディアンっていうね、メーカーさんがあるんですね。で、インディアンさんっていうのも、なかなかの老舗のメーカーさんでしてね。HD の31、32、37。それをね、僕の、しかも一番僕の好きな形をしてる、スカウトボバーっていう車種があるんですけれども、それをね、試乗があったんで乗せてもらったんですけどね、良かった、あれは良かった、素晴らしく良かったですね。これは熊なんかね、オーバー良かったよ。でもう今までハーレー乗りたいって言ってたのに、
もうね、それ乗ったし、乗って以降はスカウトオーバーが欲しい、スカウトオーバーが欲しいって、うちの嫁に呆れられましてね、一緒に行ったんですけどね。確かに乗ってるところの写真も撮ってくれて、もう体勢、見た目とかもかっこよくてね、もう大好きなタイプのバイクですわ。1200か1800か、まああって、それに乗ってきたんですけど気持ちよくてね、しかもね、モーターサイ毎年ハロに行われているモーターサイクルショーっていうのは、だいたいお外での、あれこれ、あ、ここ切りちゃいいのか、外でのそのあれがないんですよ、市場モーターサイクルショーっていうのも実際市場はあるんですけれども、外で試乗するってわけではないんですね。そのインテックスですから、まあ敷地が広いですから、その敷地の中に特設コースをあって、あ、俺切るとこ間違えたか、あ、切るとこ間違えたかもしんない、やっちゃったかもしんない、やっちゃったかもしんない、まあいいや、それ周回コースを回るっていうのが大体モーターサイクルショーではあるんですけども、今回ね、試乗、まあ要は屋外のあれだったんで、そんな特設コースなんて作れないわけですよ。ということでね、外で一般道を走るというね、状態でですね、一般道が実際に走れるわけですよ。しかもまあまあのコース、長い距離を走らせてもらってね、2台ほど乗りましたけど、このスカウトオーバーっていうのが良くてね、これはもう私正直惚れましたね。これが上か、上で、こっちが上か、惚れましたね、あれは良かったな。でその車屋さんの方に、バイク屋さんの方と話し方と話してね、今度試乗会やりますよって、その今度はそのインディアンの単独の試乗会をやりますよっていう風な話があって、マジっすかもう行く気満々で、行っていいって言ってたら、この嫁さんがいいけど私は行かないよって言ってまあ半ば呆れられたというか、まあそんなもんだろうなと言って、まあ、まあどうせ買えないんだからっていう感じですね。どうせ買えないんだからだしという感じで、なんでしょうね、言い方からすれば。まあでも欲しいバイクが一つ増えたかなっていう気がしますな、まあ、そういうことがありました。俺ちょっと切っちゃいけんとこ切ったかもしれないね。切っちゃいかんとこ切っとんな俺。しょうがね、まあ、そういうことがありましたね。ちょっとまあちょっと今いいようにバイク熱が高まってるというね、まあもともとバイク熱は低くないんですけど、いいように高まっ、その新しいインディアン熱が高まったという感じですかね。よいしょ、まあいいね、ああいうのね、そういうね、これ後で削りますから、ね、
そういうね、あの何て言うんでしょうね、なんか熱が上がるっていうのはこうなかなか久しぶりにありましたね。切ったと書いときましょう。乾いたかな。これでちょっとヤスリを後で入れてやりましょう。本当はね、あのさっきみたいにあれすればいいんですけど、そこまでのあれでもないんで。さあで今何分？まあ20分か。これをもう一つ踏んだら、これどれだ？37が2つこうか。ね、大型はいいですね、やっぱりね。大型免許持っててもね、大型のバイク乗ってないとね、やっぱりあれは宝の持ち腐れだなとは思いますけどね。でもいざ乗れるって時にね、持ってないとやっぱり乗りたいけど乗れないなとかっていうのがあるんですよ。だからよくね、オートブログ関係ではね、人のバイクに試乗させてもらうっていうことはよくあるんですよね。なんでそういうのをね、できるかできないかっていうのはね、斜めになるんだ。やっぱりね、大型の免許をね持ってるか持ってないかっていうのはやっぱり、大型マウントする人ってよく言うんですけどね、マウント云々かん関係なしにね、やっぱり持ってたら便利だなっていうのは思いますね。そういうのがね。あれ、はいね、どこだ、ここかん、ここか、ここだな。まあプラモとはどうでもいい話になっちゃいましたけどね。こんな感じで、だからちょっと後付けするようなものは先に組み付けておいて塗装するで、まあその上で先に組めるものはボディ全体もね、先に組めるものは組んでっていう形になるんで。まあそういう風に今回はやっていきたいと思っておりますけどね。だからこういうね、ちょっと組み立てしながらうだうだとどうでもいい話をするっていうのは、今回のこのトラックに関しては非常に多くなると思いますね。専門的な話をなかなかすることが、専門的な話をするっつったって僕趣味のレベルですから、こんなもん人に見せれるようなもんでもないわけですから。見ていただければそれでいいかなっていうレベルなもんなんで。できた、こういう感じです。今これが、マフラーですね。マフラーの多分そういった触媒とかが入ってるところですね、中間ので。これが、後輪のね、ハブって言ったらあれだけど、あそこですね、駆動の部分ですね。ここはちょっとだから、これとこれは後で、ペーパーでね落としてちょっと綺麗にしておきます。それで、塗装して置いておくという形になると思います。ということで、いい時間になったね。はい、じゃあ今日は
まあこの2個しか作ってないけど、まあこんなところで、また次回お会いいたしましょう。もう全然先が見えないよね。まだこんなレベルをちまちまやってるってなるとね。もうちょっとねフレーム関係が上がってくればもっとね分かりやすくなるのかも分かんないですけど、ちょっとそこはご了承いただければと思いますけれども、はい、ということで今日はこの辺にしたいと思います。はい、ではまた次回お会いいたしましょう。さよなら。